さあ続きましては女優主演賞の表彰に参ります。はい、副賞のプレゼンターは全日本空輸株式会社マーケティング室マーケットコミュニケーション部長種家純様にもう一度お願いいたします。はい、さあそれでは受賞者はこの方です。夕飯何食べる？よかった、今俺が信じたから。そういうのいちいちわかんないよ。どうして言っちゃうのよ。急に一人にしないでよ。女優主演賞は散歩する侵略者にご出演をされました長澤まさみさんです。おめでとうございます。大きな拍手でお迎えください。長澤様へは副賞といたしまして全日本空輸株式会社様より国際線ビジネスクラス羽田ニューヨーク線往復航空券が贈られます。いいですね、ニューヨーク。おめでとうございます。さあそれでは長澤さんの喜びの声を頂戴したいと存じますね。今日はもうパンツルックでまたかっこいいですね。スラッと、いやー声もかかりました。素晴らしい、ありがとうございます。この度はこのような名誉ある賞をいただき、大変光栄に思っております。ありがとうございます。今回この役を私に演じさせてみようと思ってくださったこの映画に関わったスタッフの皆様そして監督に、本当に感謝しております。ありがとうございました。まだまだ、自分自身がこの賞をいただけるような器の人間になれているとはまだまだ到底思えていないので、この賞をいただいたことによって、次へ進める、まだまだ頑張ろうと思える、糧にして、日々精進していきたいなと思います。本日はありがとうございました。いやおめでとうございました。大きな拍手をお送りください。いやちょうどあの一昨年でしたかね、海町ダイアリーで、はい、あの時はあの女優上演賞でありましたけれども、今回もですね演技派としての高い評価を受けましたけれども、やっぱりこの取り組み方とかやはりこの芝居に対する考え方とか変わってきたんですかね。そうですね、昔よりはもしかしたら自由に、演じることを演じることと向き合えるようになったのかなとは思います。なんかいろいろとあの読みましたけれども、映画雑誌を、まあ、仕事の話をできるお友達と結局やっぱり自分は自分だからねっていうようなことをおっしゃってましたね。あ、そうですね、あの年々自分にこう自分の中にあるものと似た役があのを演じる機会が増えていってるように自分自身は感じていて、はい、あのやっぱり演じると先ほどあの大林監督にお会いして、はい、大林監督とは、もう16年前ぐらいに名残雪という映画であのお仕事させていただいて、はい、久しぶりにこの場であの会うことができたんですけど、あのそのお会いした時に演じるというのは自分自身どういう人柄かっていうものがあの芝居に映し出るものだよという言葉を先ほどいただいたばっかりだったので、なんかそういうものが少しずつ出てきているのかなと思いつつ、ああまだまだだなと、まあ、日々思うばかりです。はい、しかしまあ次から次へと依頼があるっていうのはこれはやっぱり女優さんとしてはもう嬉しい限りじゃないですか。そうですね、とてもありがたいですし、その期待に応えていけるようにあの頑張っていかなきゃなと、はい、思ってます。しかし宇宙人の奥さんですよ、いきなり。そうですね、今回どう思いました最初台本読んだ時に。でも
宇宙人というか、旦那さん役が松田龍平さんだったので、なんかこう、あ、本当に彼もそうなんじゃないかなっていうような、なんかね、そうっぽかったですよね、松田龍平さんね、雰囲気を持ってらっしゃる人なので、宇宙人とはいえどすごくこう人の心をつかむ、キャラクターであり、松田さんだったので、あんまり違和感を感じなく、演じることができたのかなと、共演者の方に助けられたなと思ってます。今回新人賞に高杉くんがいましたけど、はい、本当にな、もうイケメンでしたね、彼は。そうですね、すごく真面目な方ですし、以前私は先生の役で、彼が生徒の役で共演したこともあったので、すごく頑張ってる姿を見ると嬉しい気持ちに私自身もなります。いや、これからますます楽しみですけど、はい、一番心がけてることを最後に聞かせてください。はい、そうですね、自分の可能性を自分で否定しないように、そうですね、のびのびとこれからもやっていけたらなと思います。大いに羽ばたいてください。おめでとうございました。ありがとうございました。おめでとうございます。長澤まさみさんでした。そしてプレゼンターを務めていただきました種家様、ありがとうございました。